動作不良の小型裁断機、サプリナミニカッターモデル1007のモーターベアリング交換をします。動作音が異常で止まってしまいます。分解します。回転バ駆動部を外してモーターのみでの回転です。気温と振動があります。モーターが悪いようですが部品がないので、先に回転バ駆動部を分解グリスアップします。
ベアリングの用意ができたので交換します。モーター側を分解します。回転子を取り出します。回転子と外コイル側にも擦り傷があります。原因はベアリング消耗による回転子の軸ブレでモーター内の接触、摩擦抵抗によるものでした。古いベアリングを外します。新しいベアリングに交換したらモーターを組み立てます。
ブラシをつけたら回転を確認します。いい感じで回ります。カバーを元通りに戻します。回転場駆動ギアーブを取り付けて回転を見ます。これで修理完了です。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければいいねとチャンネル登録をお願いします。音声は音読さんでした。